やっほー、世界遺産の要塞です。お、すごーい、光が美しいよ。目の前にあるレストランに行きます。ここが要塞で、ここ側にねレストランがあるということなので行ってみたいと思います。オランダは風が強い、風強い、めっちゃ強い風が風強い、風強い風強い、風強いランランララン。ランラランラランララン不思議な家が現れました。ジブリの世界みたい。